いや、すごかったですね。すごかった、はい、どういう意味ですか。あの怒号が飛び交うような株主総会で、うん、あのような株主総会に参加したのはですね、うん、本当に初めてのことでした。皆さんこんにちは。銀行の罠番外編、今日はですね、大荒れに荒れた駿河銀行の株主総会、ここに焦点を当てたいと思います。そしてあの大問題、かぼちゃの馬車のですね、被害者の人たちの救済はどうなっているのか、これをテーマにですね、コメンターお二人の方と討論を進めたいと思います。司会は私、山岡純一郎が担当させていただきます。よろしくお願いします。それでは早速、コメンテーターの方々をご紹介したいと思います。まず、かぼちゃの馬車の被害者同盟弁護団長で弁護士の河合博之さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。そしてお隣はおなじみジャーナリストの山田敦さんです。よろしくお願いします。早速入りたいんですけども、山田さんはこの株主総会に実際に行かれたということなんですけれども、どういうふうな印象。いやね、最近にない活発な株主総会ですね、うん、騒然として、あ、どっかで見た景色だなと思ったのは、うん、国会の強行採決とあの乱闘ですよ。あ、最後わーっと議長のところに行くんだけど、わーなんかわーわー言ってるうちに決まっちゃったみたいなね。だけど、いやだけどね、この僕も駿河銀行のそうやって現場の経営者を間近に見ながら話を聞いて、うん、ひどいなと思いましたね。僕がこう取材してて5つの問題点があったと思います。5つ、はい、1つはですね、うん、経営者の適格性ですね、はい、有國さんというのは社長さんが、うん、まあ、維持進行とかやり方を見ても、うん、この人大丈夫かな、うん、しかも立場としては株主代表訴訟でもって訴えられてる、そうですね、それで今まで取締役としてこれに関与してきた、うん、その人が今この問題を解決しようと本当できるのかしら、うん、っていうのは一つ、まあ、これはですね、やっぱり一番大きな、うん、みんなが関心があったところです、うん、で2番目が監査役って何なんだろうと、うん、監査すべき人がなんかこうね、どっちの立場なの、であんた反抗したのになんか知らんふりしてておかしいじゃないっていうのが一つ、やっぱり企業にとってみればコンプライアンスっていうことを言ってる、うん、これが完全に抜けてた、うんうん、3つ目がオーナー家の問題ね、うん、岡野家との関係にいろいろあったわけですけども、うんうんうん、ものすごく甘いというか遠慮がちっていうか、まあ後でお話しますけど、全然これできてないじゃないっていうね。それから4番目が、うん、この銀行ってこれからどうなんのと、中にはこのビジネスモデルが見えないなんて言葉ももう経営側から出てるんですよ、うん、本当どこ行くんでしょう、うん、まあ、それで今新生銀行との、うん、まあ、これが提携とかね、はい、まあ、言ってみりゃ資本提携ですよね、うん、これが本当にうまくいくのかね、うんうん、で5番目が取り残された被害者ってどうなんだろう、そうですね、少なくとも株主総会の言い方見て、うん、聞いてると本当になんかあやふやにしてるんだなっていう感じを受けました、うん、なるほどね、でもここを片付けない限り次に進めない、うんうん、まあ、この辺でね、今日は河合さんにも聞いてみたいと思ったんですよ。という山田さんのですね、5つのポイントを挙げられましたけども、うんうん、実際にその弁護団長としてですね、やっておられる河合さんはどういうふうにこう今回の、そうですね、私も株主総会っていうのはもう数十回、まあ数百回出てますけど、最も騒然とした怒りと怒号に満ちた株主総会だったと思いますね。でそれはなぜかっていうとですね、その被害者の人たち、まあ、株をわざわざ買って株主総会出てきたわけですけど、うん、その人たちのですね、不安とそれから恐怖とそれから怒りが爆発したんだと。でまた彼らがそれを爆発、会社側が爆発させてしまったんだというのが株主総会の実情だったと、ね、対応悪かったですね、見てるとね、うん、なんか押さえつけるとか、ね、なんかするとわーっとこう、うん、会社の人たちが寄ってきて押さえにかかるみたいな、ね、うん、なんか変な、そうですね、30年前の株主総会や対策みたいなね、うん、要するに会社が株主が異議なし進行って怒鳴りね、うん、それから質問をしようとする正当な株主に対して、警備員がですね迫っていって、阻止しようとするとかね、うん、そういうことが見られたんで、僕は
なんか、時代が30年ぐらい前に戻って、うん、既視感がありましたね。ああどっかで見た景色だなっていう。総会屋さんかどうか分かりませんけども、うん、株主で手を挙げられた方で、うん、私は株主総会が好きで方々で出てるけども、うん、この株主総会っていうのは久しぶりに見た活気ある株主総会で、ダメですよ議長さんこんな下手なことやってちゃう、あんたの議事の進行の仕方まるでデタラメとかって、まあ、そういう方にたしなめられたっていうかね、本当やっぱり長年見てる人はそう思うんだろうな。どういうふうにその株主の人たちはですね、その怒りをこうぶつけてたんでしょうか。はい、まずですね、議長として立ちましたのが駿河銀行の有國社長です、うん、彼は株主代表訴訟の、うん、まあ、被告になっている人間なんですけれども、うんうんうん、彼がまず銀行側の議長として壇上に立ったことに、うんうん、怒りを持ったというかおかしいんじゃないかというふうにおっしゃった株主さんがいらっしゃいました、うんうんうん、それに対してですね、もう徹底的に無視する形で、有國さんが議事を進めたんですね、うんうん、それに対して株主さんが、多くの株主さんが怒ってました。はい、やはりこう緊急動議の形で動議動議っていう感じで、そうですね、どんどん出てくる、はい、動議はもうかなりの数が出てましたけれども、うんうん、もうその動議すら無視する形でですね、もう強行突破というか、はい、のっけからひどい乱暴なやり方で、はい、議事が進んでしまいました。3時を過ぎたあたりにですね、はい、残り2名で、質問は終わりにしますという形で、うん、有國さん議長がですね、はいはい、おっしゃいました、はいはい、それに対しても当然ながら、うん、株主はですね手を挙げてるから100人以上いるんですよ、その状態であと2人ですと、いや議論は十分に尽くされましたというような状況では決してなかったんですね。それに対して株主さんは当然怒ってましたし、本当に2人で打ち切ってしまったんです、ね、100人以上手を挙げている状態で、ひどいですね、当然私も質問した時にですね、手を挙げておったんですけれども、当てられることなくですね、最近にないやっぱりこう稚拙なっていうか、めちゃくちゃな株主総会でした ね、そういう意味ではこう本当に大荒れにやれたわけなんですけども、今その5つポイント挙げられましたけれどもね、現実的にまあそうは言いながらも議事は一応進められてしまったということがあるわけなんですけれども、まあ、強行にね、うん、でこの辺こう実際にその5つのポイントの中でここが特にやはりこうおかしかったんではないかなと、うん、山田さんがね、うん、指摘したよ5つのうちの前の4つはね、うん、はい、まあ毎日相手と戦ってる私たちとしては、まあ、当然のことなんですよね、うん、そういうことなんだよな、うん、だから、まあ、だから戦わなきゃなんですね、そうそうそうなるほど、だけど、うん、山田さんみたいに改めていわば報道ジャーナリストとして見に行った時に改めて4つ指摘したわけだけど、むしろ僕はそれ聞いて新鮮に思いましたね、全くその通りだよなと、うんうんうん、僕らあまり毎日戦ってるから、ね、例えば有國の手たらくとか、はいはいはい、関西役の手たらくとかって、ね、関西ってちょっとひどいんじゃないですか、うんうんうん、人はね、もともとねオーナー家岡野家の お抱え顧問弁護士だったんですよね、うん、それが会社あんなことになったのにまだそのまま いてそして、なんとか委員会の経営改革委員会経営改革委員会かなんかのね、うん、トップで居座ったいな、まあ、居残ったっていうのも、うん、いかがなものかなと思いました。何を聞きたかったですか。私が聞きたかったのはですね、うん、木下塩根さんに対して、質問があったんですけども、関西役、はい、そうです、彼女はですね、90年代に、創業家の先代が亡くなられた時にですね、相続の手伝いをしていたということをある情報筋から聞きまして、まあ創業家と相当密接な関係にあったと、うんうん、そういうことなんですが、うん、まず本当ですかというのを聞きたかったんです、うん、それとですね、そういった事実を、うんうん、実は去年の株主総会では一切の我々に話してないわけですね、株主に対してそのことも全然、はい、はいはいはい、
で、そういった方がですよ、うん、創業家と親密弁護士によって、うん、企業文化ガバナンス改革委員会っていうのがあったんですが、うん、彼女はその委員長を務めさせた、うん、勤めてたんですが、うん、それは会社として彼女にそういった職責を任せるのは本当に適切だったんですかと、うん、いうことを申し上げたかったと。で、あと、まあ、結局ですね、うん、創業家との関係をいまだに切れてない駿河銀行ですけれども、うんうんうん、そういった背景の裏側には今申し上げたようなことも、うんうんうん、まあ、親密に絡んでるんじゃなかろうかということで、うん、創業家との縁を断ち切るのが遅れた原因は、うん、まさに木下しおねさんの存在だったんではないですかというのを申し上げたい。なるほどね。で、企業文化ガバナンス委員会ですか、改革委員会の委員長をずっとされてたんですが、はいはいはい、彼女は一体何をこの1年間やってきてたんだということも他の株主さんが質問されました、うんうん、それに対しては、まあ、私たちはごめんなさい、ちょっと正確な回答じゃないかもしれませんが、うん、80時間、うん、そういった委員会を実行してきましたという回答をされてたかと思うんです、うんうん、でホームページにも、うん、第1回第2回第3回と、うん、委員会を実施いたしましたと、うんうん、じゃあ実施した内容は何なのかというと、うん、一切語られる議事録は出てない、議事録ないんですよ。そう言われてもそしたら信用 しできないですよね、それはね、はい、プロセスはどうでもよくって、結果がどうなんだってことを我々は知りたいし、はいはいはい、議事録を出してくださいって、うん、ですよね、要はお客様に対しても透明性っていうのは非常に大事だと思うんですけども、ね、一切もう鉄のベールに包まれてというか、はいはいはい、ホームページ拝見してもですね、うん、何を話されてるのかさっぱりわからない状況だったというところでですね、そこら辺を、木下しおねさんとの駿河銀行との関係、うん、あるいは創業家との関係ですね、うん、そこら辺をですねしっかり質問したかったっていうところなんですが、うん、打ち切られて彼女はいなくなってしまったと、はい、まあ、今回いろんなことでこう混乱している一番の原因はやっぱり創業家の問題というのは大きいな、はい、大きいと感じがしますね、はい、でそうですよね、やっぱオーナーに対する甘さっていうのも、うん、山田さん改めて指摘したけど、うん、僕も改めて全くその通りだよなと思いましたがですね、はい、僕らはやっぱりその被害者の救済がどうなるか、はいはい、どうなってんだっていうことについて、うん、それが主なテーマな株主総会だった。実際にカボチャの馬車の被害に弱いになってるわけですよね、はいはい、その問題に関しては今回の株主総会ではどういうふうに取り上げられたんでしょうか。正直私たち被害者としてはですね、うん、弁護士先生同士の交渉はあるものの、うん、その事態の中身がどのように進行しているのかというのがですね、うん、まあ、銀行側の動きがさっぱり見えてこないものですから、うん、まあ、不安もありますし、うん、正直1年前の株主総会にも参加させていただいたんですけれども、1年前とじゃあ6月の26日と何が変わったのかというと、我々にとっては何も状況は変わってないという状況でしたから、正直不安な気持ちがいっぱいなのと、まあかぼちゃの馬車の被害者としてどうですかという質問に対しては、まあ、何も変わってないので、まあ、不安でいっぱいでしたということですね。なんで株主としてですね、まあ、経営者の方の意見を聞く場というのは当然ないものですから、株主となってですね、総会に出席させていただいているといただいたということですね、はい、被害者の方々、はい、皆さんどういうふうなことを言っておられますか。一緒に行った被害者はですね、私が今申し上げたように、要は不安な気持ちから、株主としてですね、株を購入させていただきまして、まあ、経営者がどういうスタンスでこれから会社の再建を図っていこうとしているのか、あと私たちにどうやって向き合っていこうとしているのかというのを自分の目で見たいということでですね、その場で参加しているんですけれども、繰り返しになりますけれども、まあ銀行として何も被害者に対してはまあきっちり向き合ってないということで、まあ不安な気持ちだったという。なるほど、ね、はい、まあ、そうするとまあ不安な気持ちを抱えながら、はい、今一番こう強くですね、訴えたいことを挙げていただくとするとどういうことですかね。いや、もう早く被害者にですね、向き合って、我々が当初申し上げました通り、当初から申し上げております通りですね、物件を不正で購入させられた物件はお返ししますと、クーリングオフですね、お返ししますので、大仏弁済という形でですね、
もう今回のこの契約自体はなかったことにしてくださいと、はい、時計の針をですね、うん、購入する前に戻してくださいというお願いをしたいというふうに思っています。なるほど。オーナー家が差し入れてる株、うん、どうなってんだっていうことを僕は質問したんですね。はいはいはい。で、まだ株を取り上げてないわけですよね。十数パーセント、はい、まあ非常に支配的な株をオーナー家が持ったままして、どうしてんだと。でその500億近いあの貸金があるんですけど、はいはい、オーナー家に対して、はいはい、それの担保として株が入ってるんだったら、はい、あの質権実行すればいいわけですよね、うん、もう強制的に取り上げてしまえばいいんだと。でだから僕はまず担保に入ってるかどうか、担保に入ってたら、うん、それの、いくらどれぐらい入ってんだっていうことを質問したら、うんうん、あの個人情報ですからね、うんうん、教えられないみたいなことを言うわけですよ。この後に及んで、そうそうそう、この後に及んで岡野家の個人情報をお持ちでどうすんだよと、うん、こっちの被害者の、うん、ことはどうなってんだっていうふうに僕は聞いた、さらに追及したんですけど、本来ならばね、何百万株預かってますと、これは近いうちに質権実行しますとかね、取り上げてない部分は差し押さえをしますとかね、明確に言うべきなのに、そこはむにゃむにゃむにゃって言って、でまあその時まあ全ての質問そうだったけど、ちょっと困ると、うん、後ろの顧問弁護士にねがごちょごちょごちょってね、そう、うん、こうやって身内でそうやるんですよね、国会のあの官僚みたいな、そうそうそう、ね、それももっとひどくてね、うん、これぐらいしか距離ないからもうこうですよ、で、うん、何十回もやりましたよね、あれほとんど答えられないんだから、そうすると後ろから顧問弁護士が出てきて、こうやって耳打ちすると、それでね、適正確ですから、しかもその答えたりはみんなね、消極的方向ですよね、うん、情報不開示の方向、うん、それは企業秘密ですからとかね、うん、個人情報ですからって答えないと、僕は非常に率直さに欠けてたと思います、うんうん、そうですね。いや、その一言見てもね、うん、有國さんがどういう立場でお成りになってるか私は分からないんですけども、うん、この人自分で判断することができるのかなっていうのはちょっと残念に思いました、うんうんうん、それからさっきのオーナーとの関係でもそうなんですけども、うん、答えの中にですね、質権を設定したのもあればないのもあるみたいなね、なんかすごく曖昧な言い方なんですよ、うん、一部っていうんだから、うん、僕はね、うん、その一部担保権、うん、質権設定してますかね、うん、一株も一部だと、うん、ね、うん、1000万株も一部だと、うん、どうなんだったら、うん、そこを肝心なとこ答えないわけですよ、うん、だから要するにね、もう逃げまくって、うん、情報はなるべく出さないっていう、そういう意味ではね、実にけしからん集会で、うん、荒れたのはですね、うん、会社が荒れさせたみたいな、ね、いやだから誠実な答弁をしてないんですよ、うん、そうですね、うんうん、それとね、だから僕は誠実な答弁ができないんじゃないかなと思ったのが、うん、それはそうだ、多分その、うん、岡野家からですね、うん、ちゃんと担保を取ってないで、うん、そう言われたまま貸してるの融資がかなりあるんじゃないかと思うんですよ。それはね、僕たちもよく、うん、銀行やって見て、例えば、うん、財界と、うん、銀行と自民党との関係だって、僕たちは、うん、その自民党融資してるのおかしいじゃないかったら、うん、いや自民党会館が担保に入ってますって言ったわけですよ。だからそれを登記簿調べに行ったら入ってない、うん、おかしいじゃないかって全銀協会長のところにお回りしたらば、いや山本さん確かあれはね、必要になったらば担保に入れるっていう一冊があるはずなんですっていう、そういうのあれなんですか、ね、いや、そういうのはね、こう結構ビジネスやあるんですと、まあ、一応いろいろ関係の中で分かったけども、お互い信用があって必要だったら出すって、うん、そんなのあんのか、で無担保で貸してるわけですよ、うん、ちょっと無担保を追求するとそういうことを言うわけだから、多分ねこれは力関係なんですよ、うん、自民党も俺のとこ貸してくれと、いくらなんでも自民党会館を死に入れるわけないだろう、うん、しかもあれ国有事ですから、うん、そうそうできないんで、それで、そういうことだから、多分岡野さんもですね、うん、じゃあすいません、会長ね、それ担保にして俺から担保を取るのか、うん、なんて言わなくても、うん、じっと睨まれりゃ、うん、いやもうそれは岡野さんそういうのがありません、取ってないんですよでしょうね、もともと岡野家にはですね、うん、ちょっと前までは1000億ぐらいね貸し込んでたっていう話があって、うん、それが随分圧縮されて488億とか、うん、そんなふうな流れ、その圧縮の仕方も不自然だなって感じで見せたんだけれども、うん、
相当やっぱりオーナー家の支配力がまだ残ってる。だからさっきのね、その監査役の方だって、うん、オーナー家のなんか財産管理かなんかをしてた人が監査役になってるね。で、それがずっと来て、うん、去年の株主総会で、うん、この決算は的確ですっていう反抗したわけですよ。でも、そしたらば9月か10月かに金融庁から業務改善命令出された、はいはいはい、じゃああの反抗は何だったんだ、うん、そしたら気がついたらその後にその反抗した人が、監査役会、ね、要するに、トータルな、企業運営のコンプライアンスするところのトップになって、うん、これから新しい改革案を出すところの親分になってるわけですよ、うんうんうん、それってないだろう、あんた反抗した人が、うんうん、その責任あって追及されたら今度親分ね、うん、改革の親分だ、うん、ただ今度あの、うん、総会見たらその人はそこから退任するんですよ、うん、ってことはじゃあ今まで何やったのよって言ったらに僕はこれ逃げたとしか思えないんですけどね、うん、で当然株主から追及されてましたよ、うん、だからいや私たちは何十何回やってあの一生懸命やりましたら問題何もありませんって言って、うん、そう言いながら、うん、いやあの新しいビジネスモデルについては提言できませんでしたって言って、うん、何でしょうね、一体何のためにやってんだよ、うん、みたいなということですよね。当社の今後のビジネスモデルについての助言、これについては残念ながらあのこの1年間で力を及ぼすことが時間切れと言っていいような状況でございました。いろいろご指摘されている通り不正融資の、まあ、今後に不正融資あるいはそれに伴う、不良とあの債務の返済にお困りになっていらっしゃる債務者の方々への対応についての、まあ、こういった段ですが、今までの問題の解決にあたるところに力を尽くしてまいりまして、これからのそれが銀行のビジネスモデルにつきましては先ほどあの社長申しましたがリテールビジネスを中心に地方銀行として、それからご質問ご意見もありましたように地域のお客様を大事にしながらやっていくべしという認識を共通にしておりますけれども、具体的なビジネスモデルやあるいは中期計画の発表に至るところまでには及んでおりません。今のね、うん、ビジネスモデル提言できないっていうのは、うん、あの今の駿河銀行にとって一番深刻な問題なんですね。それはですね、貸付のね約 90% 近くがですね、うん、あの収益用不動産を買わせるときにする融資なんですよ、うんうん、でその収益用不動産を担保にとって貸し付けるわけですよね、うんうん、で、その一番90% を占めるビジネスが完全に潰れたわけですよ、はい、要するに通帳の偽造したり給与明細偽造したり、うん、それから不動産業者と悪徳不動産業者と組んで、うん、お客さんに、時価の2倍近い値段で、つかませたり、ね、全くテナントが入りそうにない物件交わしたりで、そういうことが第三者委員会と金融庁によって指摘されたがために、うん、でしかも業務停止を食らったために、うん、完全にそのビジネスモデルは潰れたんです、うん、で他にやることがないんです、うん、彼らそれだけで生きてきたから、うん、ね、と普通のまともな企業融資なんてほとんどないわけですよ、うん、その 90% のビジネスモデルが潰れてじゃあ代わりに何をやるかっていうのがまだ全然模索中なんです、うん、で、うん、このままだと多分見つからないと思いますね。で、そうなると、うん、そこでどうしても必要なのが他の銀行からの資本提携で、うん、資本の注入で、うん、他のその資本注入したところの管理下で、まあ、立ち直っていく、そこからビジネスモデルをもらって協力してやっていくしかない、うんうん、で、だからもう彼らは僕に言わせれば自立再建は絶対無理なんですよ、はい、ね、そうすると絶対にどっかと資本提携しなきゃいけない、うんうんうん、業務提携じゃダメなんです、うんうんうん、資本提携しなきゃいけない、うんうん、野島が業務提携するとか言ってますけど、うんうん、野島があの銀行を立て直せるはずないんです、うんうん、ね、小さいビジネスをちょっと一緒にやろうっていうだけですから、うんうん、で新生銀行が今第一トップの候補なんですけど、新生銀行にしろどこの銀行にしろ駿河銀行に資本注入するには、うん、我々がのこの駿河銀行事件というかシェアハウス事件の
まあ、最大2000億近い不良債権、しかもそれは怒りと恨みとですね、まあ恐怖に満ちた債権、その問題を解決しないではですね、絶対にまあ資本参入はありえない。なるほどね。で、だから僕らはこの問題早く解決しないと駿河銀行さんにとっても命取りですよ、こちらにとっても命取りなんですよ、もう文字通り命取られちゃった人がいるんだから、だけど命取りだけど駿河銀行にとっても命取りですよっていうことを強調してる。ただね、総会が見る限りね、そういうことに対して誠実に対応してないなっていう感じがするんですよ。だからそれはね、いや、どういうふうにこれから生きていくんだっていうんだったら、まず今までやったことのチーム始末をしろよという話になるんで、それで株主、まあ一株株主みたいな被害者に対してはどっと出てきて一生懸命言うんだけど、全部取り合わないわけですよ。それでみんな手を挙げてもすぐみんな打ち切っちゃう。で、あと普通のっちゃおかしいけども、地場のその前昔からの株主の人たちからも一体どうなってんでしょうかと。私たちの駿河銀行はもっとね、地元にいろいろやってくれて、そういう地元と共栄だったのに、いつの間にか首都圏に行って、しかも不動産ビジネスばっかり行って失敗されました。やっぱりちゃんとしてくれるのはこの地元ではないんでしょうかっていうことを言ってるんだけど、それに対してのきちんとした回答もないんですよ。っていうのは、地元でやるっていうのは、じゃあ明日から帰って地元回ればいいかっていうんじゃなくて、地元の信頼関係が必要なわけですよね。それをみんな首都圏に行って、そのいい加減な投資用不動産に売っちゃうと、こっちがお留守になってるから、本当にドブ板をやって、その地元のニーズを嗅ぎつけて融資するっていう訓練した人がいないから、明日から帰ってこれやりますなんてできないんですよ。で、そうなるとね、それで木下氏の石尾根さんっていう、そのなんか関西やったり、その人が、いや、私たち一生懸命やったけど、残念ながら新しいビジネスモデルの提言ができませんでした、おい、そんな簡単に言っちゃっていいのかい、それをするとやめちゃうんだけどね、そうするとじゃあ誰がやるのっていうことですよね。まあ、まさに駿河銀行っていうのがね、カタカナの駿河銀行になってしまって、地元のその元々の駿河というですね、地域に根出したところが本当にこう消えてしまったんだろうなという感じが今のお二人の話を聞きながら感じたんですが、とはいえですね、さっき川合先生おっしゃったように、やはりこの問題を片付けないことには、カボチャの馬車の被害、この人たちの救済にケリをつけないことには、ものすごく大きな岩がですね、駿河銀行の頭に乗っかってるわけですよね。その買収っていうかさ、合併する方だってね、 そんなもん嫌ですよ。嫌ですよね。怒りに満ちた人たちがさ、もしね、この問題解決しないで新生銀行が資本注入して、まあ、買収したとしますよね。そしたらこの問題は新生銀行に持ち込まれるわけですよ。そうするとね、我々は心ならずも新生銀行の行員と戦い、ね、頭取と戦い、ね、で新生銀行は他人の大きなミスをそのまま引き受けて、大変な目に遭う、風評被害も大変なことになると思うね。だから新生銀行だって、この問題が解決しないと、とても資本注入はできませんということを陰ながら言ってるんですよ。だから陰ながら言ってるんですよ。それ当然でしょうね。昔ね、私が金融の一線で取材した頃、住友銀行と平和総合銀行の合併だったんですよ。それその時に住友銀行が、店が欲しいがゆえに平和総合全部この合併したんだけど、そこに残ってたさまざまな不良債権に絡まる闇の勢力を全部住友銀行が抱え込んで、後の糸満という形で爆発するわけですよ。だからそこのところをちゃんとね、立たないと、次立たないと、やっぱりもうこれはね、新生銀行の命取りなんで、その辺は多分彼ら分かってるはずですね。時限爆弾ですよね、これはね。で、ただあの株主総会見てるとね、まあ山田さんも見てたわけだけど、このシェアハウス問題の解決の兆しなんか全然見えなかったでしょ。そう、僕から見なかった。あなたから見て見えなかったでしょ。だけど、まあ実はね、我々の交渉なり、まあ戦いの成果もあって、ちょっと兆しは見えてきてるんですよ。なんかでもいろいろ質問するとったりするとできません、当たりませんなんとかですって、こうシャットアウトばっかやってる僕は見えたんですけどね。だからもう何にも進展してないように、
見えたと思うんですけど、はい、それ兆しってのはどういうことですか。あのね、はい、兆しはですね、有国社長がですね、はい、あの初めは建前の、あのことばっかり言ってて、個別事件ですから一つ一つ丹念に、うん、正しくケースバイケースみたいな、ね、そうケースバイケースで解決していく、そうそうそう、で僕らはケースバイケースじゃないでしょうと、これはもう 99% 悪事はする側にあって、しかもその悪事の類型は同じなんだから、同じパターンなんですね、そう、個別事情なんか関係ないですよって僕ら言ってたんです、一括した問題だそうですね、そう一括した問題って言ってたわけですけど、株主総会の後半の方でですね、それはまあ一応建前なんだけど、今あの弁護士同士で、いろいろ交渉が進んでいるようですと、はいはいはい、でそれについては柔軟に対応したいっていうことを言ったんです。柔軟に、うん、あそうですね、ちょろっとね、ちょろっとね、だけどあれね、普通の人は聞いてて意味わかんないですよ、うんうん、で僕らは、うん、柔軟にするのは当たり前だろうぐらいに思うんですけど、ね、でも彼らが柔軟っていう言葉を使うっていうことは何かあるわけですか。そうですね、それで実はそれはあるんですね。で、弁護団の間の交渉ではですね、もうまああのいわゆる物を返して、借金は全部チャラにする、ゼロにするっていう、不動産会社ですね。そうですね、はい、そしてその代わり、平均1億3000万円の借入れ金は全部ゼロにしてもらうという、そういうゼロにしてもらう、ゼロにさせるという、そういう根本的な解決、はいはい、抜本的な解決、大仏弁済ですね、いわゆる大仏弁済、ね、まあ、大仏弁済的、大仏弁済的解決、なるほど、これについてはですね、ほぼ銀行側も、もうやむを得ないかなっていうところまで来てるんですよね。でもそれはすごいですね。もしそれがうまくいったら画期的ですよね。皆さんもうバブル慣れしてか、スキャンダル慣れしてるから分かんないかと思うんですけど、この駿河銀行事件ってね、あの金融市場空前の不祥事なんですよ。あのね、バブルの頃はね、もっと金額の多い、そうですね、数千億円の不祥事ってあったんだけど、それはある借り入れ人が悪いやつで、ある担当者がバカなやつで、それで騙されて数千億円引き出されたっていう、そういうある意味では個別的個人的な問題だった、大阪の料亭のおかみさんとかね、騙されたのが、はいはい、ああいうパターン、うん、だけど今回のまず被害に遭った人がめちゃくちゃ多い、これ約千数百人、ね、それから悪事に加担した、銀行員がほとんど全員、担当者はほとんど全員、ね、で銀行員が、担当者の 98% ぐらいですね、不正に何らかの形で直接間接、ね、故意過失絡んでたわけですね、はい、通帳偽造するなんて信じられないでしょ、はいはい、それやったらおしまいですよ、ね、そう、それをやっちゃおしまいだよっていうことをみんながやってた、うんうん、そういう意味では市場空前のですね、うん、で多分空前絶後だと思いますけど、はい、絶後じゃないと困るんですけど、そうですね、そういう不正なんですよ、うんうん、でそれを解決するにはね、市場空前の要するに前例のない不祥事は前例のない方法によって解決するしかないです、うん、今山田さんがそんな前例聞いたことないとおっしゃったけど、まさに僕はもう当初から前例のない事件は前例のない方法で解決するしかないんだ、金利カットや債権元本一部カットなんかじゃ解決つかないと、彼らでもねどう言ってたかというと、金利 4.5 年、年利ね、はいはい、バカみたいなこれでしょ、そうですね、4.5 を、まあ1% にとか 1.5 にしますから、ね、それから元本返済は、元本返済は、とりあえず従来の半分でいいですと、はい、で最後に全部残りの半分返してくださいみたいな、ね、そんなカウンチを盗むに、そうで、それはね、まあ業界用語ではリスケ重視なんだけど、はいはい、リスケでやりましょう、はい、今までやってきてるリスケでやりましょう、うん、他の例でいっぱいやってるけど、でもそんな従来の方法じゃダメだよって僕は言ってたわけ。もうだってね、うん、実際の価値が4000万ぐらいのものを
4500万ぐらいのものを、ね、1億3000万で掴ませてるわけですよ。どんなに4500万円の、ね、ものをうまく運用してもね、1億3000万円の元利なんか返せるわけないじゃないですか、ね、だから僕はもう絶対に物は返してやると、それから借金チャラにしろっていうことを僕は初めから言ってた、そしたら、初めはね、世論もね、それから銀行も周りも嘲笑してね、何バカなこと言ってんだと、そんな可愛さのすぐほら吹いてみたいなね、だけどね、それがどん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 交渉し戦っていくうちに、駿河銀行もまあそこまでやらないとしょうがないかな、解決できないかなっていうところまで来た、その理由は僕たちの問題をきちんとそうやって抜本的に解決しないとどこもスポンサーがつかないっていう状況、資本的ができないっていうことですよね。でそのことはようやく銀行の経営陣も分かるようになってきて、それじゃあしょうがないから、まあしょうがないからでしょうね、彼らからするとね、分かりましたと、そういう方向で行きましょうかねっていうところまで来てる。なるほど。ただね、おっしゃる通り、僕はね、そこは本当不正に販売したものはもうチャラだよっていうのは、まあ、普通物の取引じゃ当たり前であるわけですよ、ね、クーリングオフでね。でも、はい、銀行だけ、この一回お金借りたお金はどんなことであるとも返さないみたいなさ、ことになってたから、返してもらう、返すと、だあそうですね、返してもらうってことだから、大仏弁済って聞いただけで絶対ダメ、もうそこを譲っちゃったらば自分たちの牙城が崩れるぐらい全銀協が思ってるわけですよ、その銀行業界、だけどそれに匹敵するような同じ中身のものをここでやるということになるとですね、まさにその大仏弁済っていうことをやらないっていう、まあ言ってみれば銀行に超有利な形の仕組みにひびが入るってことですよね、これはね。この大仏弁済的な、的な解決の方向を探っていくとすると、やはりそれ具体的にですね、どういうふうなこの仕組みを組んでいくのかっていうようなことは非常にこれは議論の的になるわけですね。そうですね、それはですね、まず税法上の問題も出てくるんですね、債務免除益が発生するから一時所得じゃないかとか、いやそれは譲渡所得だとかね、いう問題が出てくる。でただ僕は基本的に言うとね、これ税金なんか取る話じゃないよと、被害者が、被害をゼロにできるだけのことでね、もう被害者で儲かった人なんか一人もいないんだから、ね、1円だって儲かってない、儲かってないところでどうやって税金取るのって、そこに税金を取る正義があるの、ね、ないでしょ、ね、だから僕は最終的には税金の問題は必ず解決する、初めから思ってて、それ世論ですよね、一つはね、そうそんな銀行の都合のいい話ねえだろうとみんな思えば、それでいくんですよね。でそういうふうになる、だけどまあ税金の問題もきちんと処理しなきゃいけない、それで、早期に処理するにはやっぱり債権回収会社、サービサーを入れてですね、駿河銀行がその株を、その不良債権を早く手放す、それも適正な価格で、こういうすべての事業を反映した価格でね、不正行為によって成立した債権であるということを反映した価格できちんと処分をする、そうすると駿河銀行はその時点でこの債権処理が終わるわけですよ、ね、でサービスさんの方はその買った債権のうちの担保物件を売って、そして回収して終わりにするということがね、方向として出来上がってきつつあるので、山田さんが、なんだこれ債権、被害者の人たち気の毒だなと、全然解決の、兆しが見えないじゃないかと思われたのは全くもっともなんだけど、実は我々の戦いはどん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 進んでいて、でまあ今日のテーマではなかったけど言うとですね、被害者の人たちは駿河銀行の東京支店の前、実質上の本店ですよね、そこの前で55、6回アピールを繰り返してるんですよ、いわゆるデモ行進じゃないんですけどね、その本店、支店、東京支店の前で50数人、多い時は100人以上で、マイク持ってプラカード持って、でこの、駿河銀行の不正を訴えてる、これもですね、やっぱ非常に聞いてると思いますね。なるほどね。あるメディアの人がいて、大新聞の人がいて、あれがある限り駿河銀行の解決はありえない。そうでしょうね。
人間がやっぱり訴えるっていうのはそれだけ強いことなんですよね、現実にね。そうですね、やっぱりね、戦う姿勢をきちんと見せること、それから訴えること、社会的な支持を求めること、大事だと思いますね。やっぱり忘れさせないっていうかさ、なんかこう曖昧にされて、ああもうそんな話あったねってされないっていうことが、だそれはね、被害者の方たちも大変だと思いますよ。大変だよね。そこに駆けつけて、だってみんな誇らしいことじゃなくて、みんな自分でね、くそーと思ってることを顔をさらしてみんなにチラシ配るわけでしょ。しかもね、みんな真っ当なサラリーマンだからね、本当にね、一流会社のね、中堅サラリーマンが多いんだよ。だから今顔さらしてって言ったけどね、顔さらせないんだよ。まあまあそれはそうだね。あとね、サングラスしてたりね、マスクしたりね、それからこうでプラカードで顔隠したりね。でもそうやって自分たちの身を守んなきゃ、やっぱり社会的な攻撃を受ける可能性ありますからね。でだけどそういう危険にもをものともせずにですね、だって普通のサラリーマン、まあこれ見てるサラリーマンの人いると思うけど、出勤前のね7時半に出てね1時間デモやって帰るわけですよ。そうですね、これはね、だから聞くんですよ。なるほどね。あれだけはやめてくれってあっち側から申し入れがあります。でもこれそれぐらいやれば動く状況ができてきたのかもしれないですね。だから僕はね、山が動いたって言ってるんです。山が動き始めた。考えてみれば、バブル崩壊の後、銀行が不良債権処理するのに100億円のものを1億円でそれこそ跳ね高に売って逃げたりで、そう考えれば1億円で売ってくればそれです、担保が一応あるわけだから、土地所有者がそれ出るわけですよ。だからその適正な、それが1% なのか 5% なのか 10% なのか分かりませんが、そこはその被害者に被害が出ないのはどの辺なのかということをやっていけばですね、前例、そういう意味じゃね、前例はあるんですよ、ね。そうだよね。それはどうだろう。1000億円の不良債権を1億台売ったりね、そうしてるわけだからね。だから、それはそうですからね。だから、大企業の大英を救済するとかね、大企業についてはそういう債権防備機やなんかやって、やっぱり悪くせいでやってるんだけど、普通の庶民っていうか、一個人がやらなかったよ。ここでそれが始まれば、これは画期的なことですね。実際に、シェアハウスそのものは、物件としてあるわけだから、そう、でこれはしっかりあるってことなんですよね。でね、それはね、シェアハウスっていう建物はすごいボロなんだけどね、痩せても枯れても都内の土地なんだよ。だからね、そうですね、大体、売りつけられた、価格、被害者の人たちが買った価格のですね、30% から 40% ぐらいの価値は確保されてるんですよ。なるほど。それが土地ね。土地ですね。最後は土地が残ったと。で、それだけ分回収したらね、もう駿河銀行は持って面すべしで、で、パンパンって終わって、はい、再スタートってやらないと、あの銀行、腐って倒れちゃう。なるほど。だそういう意味でね、新生銀行との合併みたいな形でもって、尻を開いたっていうことは大事ですよね。そうです。それでなんかいつまでもずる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 、もう被害者が諦めて泣き寝入りして、くたびれるまで、もうの伸ばそうということだったんだけど、自分たちの死に火がついてきたわけですよね。そう、それはそうなんだけど、でもね、僕らが一番ね、絶対に許さない、そういうことは、まずい、ダメだって言ってるのは、この問題を解決しないまま新生銀行が引き受けたら、ね、我々のこの苦しみはキャリーオーバーされちゃうんですよ、戦いは。だからそれは絶対ダメだ。ね、新生銀行であり、りそな銀行であれ、ね、どこであれ、引き受けようとする会社、銀行は、駿河銀行に、この問題を解決してから来いという注文を出せって言ってるわけ。それで、もしそれを曖昧な形にして引き受けたら、あんた方とも徹底的に戦うぞっていうことを、ちゃんともう表明してるわけ。はい、わかりました。皆さん、今日は銀行の罠、売買編ということでですね、カボチャの馬車の被害を出した駿河銀行の株主総会をきっかけにですね、被害者の皆さんの救済の話に、話は進んでいきました。株主総会は非常に終わりに荒れたわけなんですけれども、実はその裏でですね、被害者の皆さんの救済に対してのですね、話し合いもまた進んでいるというようなことも確認できました。今日はお忙しいところ、お二方のコメンテーターの方に来ていただきました。今日はどうもありがとうございました。はい。